はい、皆様こんばんは、カズチューブです。今夜もご視聴本当にありがとうございます。オリックスさん敗れましたね。なんか今日は、まあ、見せ場作りかけるんだろうけどもね、そこからつながらないというね、見ていてもなんともこう、歯がゆい感じのゲームではありましたけどもね、まあ、やってる本人たちが一番辛いんだと思うけども、なんとかここを打開していかないといけないというふうに監督もおっしゃってました。さて、皆様の、コメントをご紹介するバージョンでございます。僕のツイッターに寄せられましたコメントたくさんありがとうございます。一部ご紹介してまいりますね。まずはちょっと待ってね、一回画面が消えちゃった。谷健さん、現地から一塁側ですね、ありがとうございます。悔しい現地2連敗でした。ああ、連敗でしたか。ヒットは打てるものの、ほんまに得点圏で点が取れないですね。残塁が多すぎる。ニックス投手は、苦いデビュー戦でしたということですね。次もしチャンスがあるならやり返してほしいです。そうだね。ありがとうございます。空助どんぶりさん、です。なんとか並ぶくらいまで追い上げてくれるかと思いましたが、大前さんがおっしゃるように、ツーアウトからじゃなかなか、火種がつかない。でも、火種から爆発もなく消えてしまうので、チーンって感じでした。また借金、火曜日までどんよりですね、ということ、本当そうだね。火曜日勝って5割に戻してほしいね。MM さんです。あまりにも打線が元気ないですね。このカード満塁やチャンスでことごとく凡退が目立ちましたね。森は大丈夫でしょうか？ちょっと心配だね、確かにね。その前のね、ヒットで出た時に一塁ベース上でちょっとなんか顔しかめながら手を押さえていたの。で、どうしたのだかなと思ったら案の定そのイニングインターバルにテーピングをしてちょっと出てくるの遅れたでしょ？で、ワンバウンドでそのテーピングのところにボールが当たったんだよ。ね、大したことなければいいね、ということですね、心配です。それから榎本君雄さんは、はい、切り替えます。茶野君の成長が楽しみです。今日も3本ヒット打ちましたからね。最後のショートゴロもね、もう抜けそうな当たりだったけどね、ありがとうございます。ラーハントリさんは、先週日曜日からあまりにも残塁が多すぎてフラストレーション溜まりまくっています。まあね、まあみんな同じなんだけどもね、なんとか、いずれ、そういったものがね、うまく発散できるようになればいいなと思います。山ちゃんさんです。また借金です。あれだけ大量点を早々に取られると、今の打線の状態だと厳しいですね。まあなんかでも初回3連打でさ、いい感じでノーアウト満塁って感じだったんだけどもね。森友哉選手も心配ですということ。ただ茶野選手は本当素晴らしいですね。頑張ってほしいね。来週また頑張りましょうということをおっしゃる通りです。1988-1019川崎さんです。皆さん気持ちは分かりますが落ち着きましょう。開幕9戦で4勝5敗は昨年と同じです。そうだね。今は誰が先発で使えるのか見極めている時期なんでしょうから、長い目で見ることにしましょうだと思うんだよ。本当に今見極めて、まあその開幕ダッシュすることに越したことはないんだけども、勝負はここじゃないっていう感じだよね。だと思います。竹夫さんです。ニックスといきなり先発荷が重すぎたのかもしれません。初回の4失点で試合が決まってしまいました。相手の金丸のコントロール甘かっただけに、ということ、頓宮を焦らずにつないでいけばよかったのではないかと思っておりますということ。開幕して9試合、山本由伸と宮城君に続く先発がピリッとしないのが心配ですというね。本当そうだね。それから爽快王さん、運2桁勝利を狙える山岡をビハインドの状況で継投させた意図が解せないですね。まあ、今日最初からね、もうあの後で行くスイッチするという待機ではあったんだろうけどもね、ちょっとその場面が想定外だったんでしょうね。次戦は先発で良かったと思うけどもということですがね。さあどうでしょうか。僕もまあ次先発するんじゃないですかね。ザッキー25さんは、明日の移動日しっかり切り替えて仕切り直してほしいですねとおっしゃる通りですね。さくらさんは、ヒット出てもいつもツーアウトからで得点入らずでしたね。そうなんだよ、なんかツーアウトからなんだよね。明日また心穏やかな月曜日を過ごすことができないので、もやもやした気持ちで仕事をすることになりますねということ。もう本当すいません、もうね、心穏やかに過ごしましょう。でもね、ありがとうございます。ビーズブルーブルーさんは、完全試合でもヒット11本で2得点でも、10個の残塁でも1敗が2敗3敗になるわけじゃないのでというね。そういえば去年の今頃4月10日だったね、あれもね、パーフェクトもやられましたよねということ。そうだね。切り替えて火曜日からまた頑張って応援しますということ、おっしゃる通りです。いっぱいはいっぱいだからね。そうだね。
それから、ヒーローさんは、大前さんお疲れ様です。さすがに用意ドンからの一つのアウトも取れずの4失点は痛かったですね。あっという間の4失点だったもんね、本当にね。打線につながりが欲しいですね、あと森友哉選手の無事を願いますということですね、ちょっと僕もそれは心配なんだけどね、まあ、なんとかあの、まあね、あの左の手首付近なんだよねのテーピングのところに当たったんだ、またどうなんだろうな、まあ、打てさえすれば触れさえすれば DH でいけるもんね、ね、岩田茂さんはハムはホームラン3本で、オリは10単打ですもんね。そうなんだよ、長打が出ないんだよね、初回に1点しか取れなかったのは本当悔やまれます。まあそれが大きな、今日の苦しいゲームのなんか始まりでしたよね。松木雄さんは、今日は日ハムの日だったと割り切るしかないですね、ただ2度の満塁で1得点と1四球の2点ではさすがに寂しいものがあります。それでも茶野は大暴れ、ラオもヒット打ったし、ニックスは調整できそうな雰囲気もあって、マーゴももう少し打席に立てば打ちそうな感じもしています。今日いいライナーあったしね、もう期待しています。まだまだこれからということ、おっしゃる通りでございます。ありがとうございます。拓也さんは今日の負けは残念でしたが、まだ9試合終わったばかり、火曜日からのゲームに切り替えてほしいですねということ、ありがとうございます。そうですね、おっしゃる通りでございます。それからキュルリンさんは、現地初現地負け方でした。初現地もうね、もう初現地でね、あの勝利をプレゼントできればよかったんだけど、本当ごめんなさいね、ありがとうね、ご来場ありがとう、なかなかあと1本が出ない状態が続きます。また切り替えて仙台戦ってほしいです。初現地の感想をまた聞かせてください。ありがとうございます。白鷺さんは、2日連続このような残塁祭りで苦しいですが切り替えます。いいですね、去年と同じペースの4勝5敗、まずは5割キープでということ。そうだね、去年5割に戻したのは4月の29日だったかな、それよりも早く戻してほしいな。それから織安さんは、またまた残念な試合でした。先発ニックスは分かるのですが、山岡投手を第2先発はもったいない気がします。ということ、まあそうだね、まあでも先発にまた戻るでしょうきっとね、切り替えますということ、ありがとうございます。ゆうちゃんさんは、今日は現地でした、切り替えてまた来週から応援ですね。本当に、ね、現地の方はもうほんと初回からちょっと意気消沈だったと思うんだけども、本当にありがとうございましたもんね。それから村尾さんです。現地から応援しておりました。乾杯でございます。現地もっとありがとうね。まあ、切り替えていきましょうということ。本当そうですね。またご来場お待ち申し上げております。次が勝てばいいね。フグさんは、点が取れないことがありますが、先発投手が先制点を取られて追いかける展開が多いですね。もうちょっと先発には粘ってほしいと思います。切り替えていきましょうということ。そうですね。それから、日水さん、初回清宮のホームランから完全に流れがファイターズでした。次はビジターとなるので、なんとか悪い流れを変えてもらいたいですということね。あと来週はビジターゲームね、2カード、仙台千葉と続きますからね。それからミッキー0731さんは、デジャブーのようにツーアウトからのシングルヒットを打って凡退を繰り返していたので、なかなかストレスのたまる試合でしたということですね。結局長打が正義ということを、日本ハムさんに教えていただきました。ぜひ参考にしてもらいたいです。まあ、オープン戦から本当も単打が多いもんね、オリックスはね。住吉のおっさんさんは、残念無念の土日でした。でも茶野くんが猛打賞でやりましたね。あさってからまた応援するぞということ、ありがとうございます。ナナチンさんは、あと1本の残塁の山、大正大シートデビューの日、オリックスさんにひどい目に遭わされました。本当すいません、もう大正大シートありがとうございます。また懲りずにね、あの座ってね、本当にね、ありがとうございます。東北へ頑張ってきてほしいということ、ナナチンさんありがとうね。ラブ注入さんも、現地かな、これは一塁側のポール際寄りかな。10安打1得点7回までね、茶野選手の3安打が見られただけでもよしとして帰りますということで、本当ありがとうございました。
それから伏見たらいさんは昨年の屈辱の釧路帯広のゲームを思い出しました。あの時もそうだったね、1回の表で見るのをやめたくなりました。日曜日にこういうゲームを見ると本当に月曜のやる気に影響します。やけ食いでもします。やけ食いしてください。森蔵さんです。お前さんお疲れ様です。やはり子宮の多さと得点圏での一本の差ですねということ。茶野君と森君の猛打賞が個人的には良かったです。もうそこでポジるしかないね。ユミさんは現地でした、疲れました、ヒットの数は勝ってるだけにしんどかったです。でも茶野君の猛打賞とポジ要素もあります。茶の国沼です。お、来ましたね。来週から締め直してもらいましょうということ、現地からありがとうございます。それからですね、まあ本当たくさんね頂戴しててね、やっちゃんさんは気持ちは重たいです、ヒットは出るんですがタイムリーが点点点ということ、ありがとうございます。4人パパさんも、4人パパさんも森選手の負傷が気になりますねということ、心配だね、あさってからのイーグルス戦に切り替えて頑張ってもらいたいと思いますということ、頑張ってもらいましょう。それから桜咲くビーズさんは相変わらず満塁病ね、満塁で1本が出ないという病気ですね。森の怪我とラオウの死球、来週からの試合に影響はないことを祈りつつまた来週ですということ、それにしても茶野くんが素晴らしいということね、ということですね。牛子さんですが、連日の試合っぷりに織姫激怒、小6の織姫を怒らせてしまいましたが、リモコン何度ぶん回していたことか、我が家のリモコン寿命の延命のためにお願いです、勝ってもらわないと困ります。初回が全て11安打2点、相手は10安打7点、何してんの、ホームに帰ってこないと点が入らないのに知ってんのかな、だそうです。小6の織姫お怒りです。困ったもんですね。ということで、今日もたくさんのメッセージ、あと春分さんもね、現地からね、写真貼ってくださいました、ありがとうございます。チャコリンさんも、次のカードから心を鬼にして戦ってほしいです。心を鬼にしてほしいね、本当にね。そんな感じで今回もたくさんのメッセージを頂戴しました、本当ありがとうございました。また全部目を通させてもらっておりますん で今日僕のツイッターに一つだけ言わせてもらっていい、僕のツイッターにさ、大前さん中継中にボールペンカチカチさせるのやめてくださいっていうねメッセージあって、僕はボールペンカチカチさせておりません。ボールペンカチカチするボールペンは試合中は使っておりません。そういうふうに昔から局アナ時代から教育を受けております。もしも聞こえてるとするならば、横の解説の方はスコアつけてらっしゃるんでそれかもしれない、だけど僕は、断じてカチカチするボールペンを使っておりません。カチカチするのやめてください。知らないのに勝手に言うなっていう話です。今回も最後までご視聴ありがとうございました。ちょっと怒ってます。じゃあね。